はい、こんにちは、一郎です。今回の企画はホイールの交換ライズ。はい。ライズのホイール交換。はい。まずね、純正。このグレードは17インチのアルミホイールがついてます、うん、はい。次に装着するホイールはこっち。これ。レイズさんとノブレッセのコラボ、うん。もう残り少ない貴重なホイール。よし。これね。こちらをつけたいと思います。あれね、はい、こちらをね、つけたいと思います、はい、で、これをつける前に、まあ、通常はほら、ホイールを変えるってなると、うん、まあ、タイヤも変えなきゃいけないんだけど、はい、この車の場合、同じインチ数だから、うん、タイヤはこのまんま、はい、で、これをタイヤ外してこっちにタイヤをはめ替えるっていう。おお、なるほど、うん、まあ、少し工賃はかかるんだけど、タイヤ代に比べると安いよね。まあ、そうか、外してまたつけてもらう。普通だったら買ってつけてもらうだけ。そう、外す料金も必要になっちゃう。まあ、でもタイヤ代に比べたらいいですけどね。まあ、そういうこと、はい、はい。で、その前にこのね、純正ホイールとタイヤ組んだ状態で重量がどれだけあるか、うん、で、タイヤ交換した後にこのノブレッセとレイズのコラボホイールのタイヤ込みの重量、これと比較してみてどんなに違いがあるかっていうところもちょっと興味あるよね。そうですね、はい。ということで今からこれタイヤ外します、はい、でタイヤ外してはかりの上に乗せてみたいと思います、うん、ここのね、ちょっとへこんどるところが2箇所あるでしょ、はいはい、ここはジャッキをかけるポイントなんだよね。ここはジャッキポイント。そうな、こうやね。よし、さあ、トヨタだからトヨタのホイールなっとかな。あ、これはもう普通のナットだ。トヨタとはまた違うね。うん。はい、まだ新車だからピッカピカだ。全く汚れてないですね。素晴らしい。さて、これが何キロあるでしょうか。はい、いきますよ。点で支えとるけど、点で支え、ちょっと待って、こう持つとほら軽くなるじゃん。どうだ、アップします。おお、上手上手。ちょっと待って待って、すごい、その斜めだとなぜか安定する。うん、ちょっと待って、こんなもんかな。よし、はい、手を離すよ。はい、 18.5 ぐらいなの。そういうことやね。そうですね、 18.5 やね。 OK、うん、はい、 18.5。はい、じゃあこれを外してタイヤ交換してもう一回乗せてみます。完全にホイールの差が出ると思います。そうですね、同じタイヤだもん。はい、じゃあね、残り3本、はい、タイヤ外して、はい、これからこのタイヤホイールを持って、うん、ミスタータイヤマンへ、はい、レッツゴー。はい、はい、ここはここはいつもおなじみのノブレッセがよくお世話になっているミスタータイヤマン、タイヤマン、あけぼの東、あけぼの、あけぼの東海縄店さんです。はい、縄店さんね、はい、お世話になってます。お世話になってますね、はい、寒いです。なんかちょっと前までが暖かかったから、何日か前がそれに比べちゃうとなんかすごく寒い。急に寒いね。風も今日ちょっと寒いじゃないですか。そうだよね、はい、はい、さて、この台、このタイヤね。はい。はい、ズラリーンと並んでおります。このホイールね。はい。つけるよ。で、まずはこの純正ホイールについてるタイヤを外してもらって、
この外したタイヤをこっちにつけるということで、よろしくお願いします。お願いします。まずはこれタイヤの空気を抜くのね、うん、こういう虫殺しだったっけ、虫回し。冷たい、冷たい、結構冷たいです。シンジングヘーゼル、これサーキット走行した後だと多分その空気熱いね。おー、そうか。純正のホイールはちなみにサイズが書いてあるかな、他に。あー、大体ここに書いてあるかな。インセットはここに書いてあるんです。インセットが40、これ 17×6J。 お、あるね。ここだ、これ見えるかな、反対なんだけどね。ああ、17インチの 6J インセットが40。たまにメーカー名が書いてあるんだよ。これは書いてないか、円形とかさありますね、書いてある、何書いてあるけど、これ書いてないね。そうなんだ、うん、ちなみにこのホイールなんて公道一切走ってないよ。なのに意外と中が汚い。まあ、あの工場出荷から、まあ、ディーラーの方に届いてうちに届く間汚れちゃうんだよね、まあ、新車って絶対0キロじゃないじゃん。まあそれは動かしてしますからね。0キロ納車ってあるんですかね。ないよそういったの工場出た瞬間からもう工場でも動かさないからね。あ、そういうことね。でも乗せる時もさ、ちょっとも動かさない、ありえないね。まずはタイヤを、ちょいちょい、いちいちピクンピクンってしてるよ。もうそろそろ慣れましょう。もう慣れましょう。タイヤを1回ビートで落とす。なんか不思議だよね、サクッと取れるもんね、なんかね。あ、ちなみにあやちゃん、はい、このホイールを持ってみて、手でこれね、うん、はい、その重量ちょっと感じてね、うん、はい、いいよ。はい、次にあっちのやつを持ってみて。はい、どっちが重たいかって分かる。え、多分こっち、たこっちの方が重い、重い、重く感じる。うん、あ、ほんと 6J だからね、幅は細いんだけどね。細いけど、うん、ちょっとの差だと思うけど、うん、こっちの方が重いと思う。あ、じゃあこっちのレーズの方が軽いんだ。分かんない、先入観かもしれない。おお、測ったらどうなるでしょうね。そうですね、はい、いよいよつけますよ。うん、あの前足も全部同じなんですよね。そう、大きさがね、一緒で、タイヤがサクッと入るように、まあワックスっていうの、潤滑剤みたいな、うん、塗る。これ正式名称なんかあるの、それ。ビートクリームですね。ビートクリーム、はい。ふーっと入る。おお、早い。
はい、でいよいよいつものあやちゃんのあのビクンを、さあ今日はビクンっていうか耐えてみせます。お、耐えてみせるって言ったよ。じゃあ入れてみますか。え、私が、はい、やりますか。できるもんですか。いや、意外と簡単に踏むだけなんで、ペダルを本当どうしよう、近くですごいびっくりしてた。何でしょう。体験コーナーになっとるよ。いきますよ。手だけ気をつけてくださいね。え、この左手だけ持ってるんで、あ、ペダルだけ踏んでもらえる。そうまだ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 踏んでください。もう一回、もうちょっと、撃たれた。うわー、びっくりするわ。自分やんてもできない。慣れないですよ、慣れない自信がある。はい、タイヤが装着されました。あ、びっくりした。あれ踏んどったの？そうです、あそこのペダルを踏むと、このペダルを踏んどったのね。はい、エアが入ります。今日は音が大きかった、いつもより。そうですよね。え、わかんない。大きいですね。大きい、はい、やられたわ。撃たれた。はい、タイヤが付き終わりました。はい、届きました。まあ届きました、まあいいや。履き終わりました。違うな、ズボンみたいになっちゃった。はい、これでね、あのうち実はね、純正のタイヤを外して、うん、こうやって車外ホイールに付け替えるっていうこと、僕は初めてなの。ああ、そうなんだ。いつもはもうインチアップもしくはインチダウン、うんうんうん、だからそのタイヤはもうホイールとセットで買って付け替えるっていうのがもう基本だったんですよ。なるほど。ところが、まあ、今回はちょっとこういう方法もあるよっていうご紹介も兼ねてね、はい、この同じ17インチだったらこういう方法もできるよっていうのがちょっと紹介したくてこのムービー撮ってるんですけど、はい、はい、まあ、ただいずれはね18インチしたいなと思ってる。おお、このデモカー18インチ履くんですか。うん、まあ、履きたい。履きたい。履きたい。あ、じゃあ履けるか分かんないってこと。自分の好みの18インチがまだ見つからないんだ。あ、そうなんですか。このね100の4ケツの18インチって少ないの。114.3 の5ケツっていうのがあって、それだと結構、まあ、豊富にあるんだけど、うんうん、100の4っていうとコンパクトカーばっかりなのね。確かにこの大きさで4ケツなんだって感じですよね。そう、フィットとかアクアとかね、うんうん、ああいう車しか100の4がないから。そうか。そう、オデッセイにしろステップワゴンにしろフリードですら5ケツだから。そうなんだ。そうで、 PCD チェンジャーっていうのがあるんだけどね、はい、まあ、あれは車検通らないし。そうですね。100の4ケツの18インチ、ほいで、まあ、いろんなメーカーさんのやつだと結構出てくるんだけど、うん、まあレイズビーキの僕にとってはね、自分で言うんですね。軽いもんだって。まあ本当軽いですよね、うん、で、あの走り結構好きだからさ僕、うん、軽いホイールが好きなんだ。まあ重さは大事ですね。そうで、2ピースとかもかっこいいんだけど、どうしても欠点が重い。ああ、重いね。重くなる。まあそこ気にならない人は全然いいんだけど、まあ見た目重視だったらね、好きなの選んでいいと思います。どうしてもちょっと軽いのが好きでね、うん、うん、まあジムニーはほら、まあ、走る車っていうかほら、あれクソ重いじゃん。あのジムニーのホイールでもね、ほら純正ホイールにしたら高速道路100キロで走るのが楽になったじゃん。そうそう、あれこんなに楽だっけって思いますね。あれめちゃくちゃしんどかった。100キロで走るのすらしんどかった。あれはもう極端に重いからさ。はい、ということでちょっとこれ純正ホイールってなんか意外と軽いっていうイメージでしょ。まあ車外よりは軽いってイメージかな。そうだって燃費落ちるもん。うん、その燃費カタログ値をやるときに鉄チンホイールの方が軽いんだよね、うんうん、あの前回のフィットの時にね、はい、鉄チンホイールが軽いなんてびっくりみたいなコメントあったと思うんだけど、うん、同じ質量の方が鉄の方が重いけど鉄強度があるから、うんうん、だから薄くできるっていうことで軽いっていうことなんだけど、はい、まあ格好がやっぱりね、うん、うん、
可愛いんですけどね。可愛いんだけどね。だからそのアルミホイルになるとかっこいいけど、でもその分燃費落ちる、うん、だからグレードによって燃費落ちるのは重量が重くなるから燃費落ちるんだよね。あ、なるほど、そういうことなんだ。そう、だからあの例えばライズでも鉄チンホイルの16インチと多分この17インチの純正のアルミだったら燃費は多分17インチの方が悪いと思うよね。まあそっか、そうですね、うん、でまあその悪くなる中でもやっぱ極力悪くしたくないから、うん、純正ホイールですら軽くしたい。だけど炭素ホイールなんかつけたら値段が上がるから、うん、まあバランスを取ったら、まあ、バランスを取った部分でホイールを選んどると思うけど、はい、まあそういう意味であんまり極端に重くないのが純正ホイール、うんうんうん、で車外ホイールはあんま関係ない、デザイン重視、あと価格重視になってくると重いホイールがいっぱい出てくるんだよね。なるほどね、うん、ところがレイズさんは車外ホイールでもそこはこだわって軽くしてるんで、はい、まあ、ノブレスとレイズコラボレーションのこのホイール、はい、さあ前回あれ純正のホイール何キロだったっけ、覚えてる？ 18.5。 おー、よく覚えてるね。僕はね結構忘れん坊なんで、はい、でも社長数字めっちゃ強いですよね。いや数字強いでも勘違いするし、あと勘違いするダメじゃん前回のあのほらプラスチックプラスチックって僕はもう樹脂もプラスチックもみんな一緒なの、鉄じゃなかったらみんなプラスチックみたいな、まあママレモンですもんね。そうそうそう、あの中性洗剤全部ママレモン軽トラは全部キャリーっていうかね、もうざっくりすぎますよね。あの淡路島特有、まあ淡路島怒られますよそんな見違うわ言われますいやだけど僕が子供の頃そうだったんだよ真面目な話本当ですよ。もう軽トラはさキャリーだもん。このびっくりするのがダイハツのハイゼットっていう、はい、ありますね、その軽トラがあるのね、うん、で僕はまあその淡路島を追って知り合いがそれを乗っ取ったと、はい、ね、お今日キャリーできたぞって言うんだよ。オーナーだよハイゼットのっていうかあの自分がその軽トラで来た時に俺キャリーで今日来たよっていう紹介をするんですか本当ね、でももう本当面白い具合にキャリーなんだみんな、軽トラをキャリーって言ってた時代だった僕の世代。そうなんだ、まあ僕の周りだけかもしれない。そうそう、ちょっとその方がいいかもしれない、言い方的にあんま広げない方が範囲を、ね、範囲広げると違うっていうところが出てくるんだけど、あのまあまあそういうと、そういうのが子供の頃から培っちゃったんでね、はい、そのもうほら中性洗剤といえばママレモンね、使ってるフレッシュですけどねフレッシュでも、まあ、ママレモンって言ってだから樹脂も全部プラスチックになるんですまああの分かりやすくていいんじゃないでしょうかだってさ分かってる、伝わってるから、はい、プラスチックだよって言った時にいやそれ樹脂ですよって言うんだよね。まあそうですよね、うん、まあまあ分かってるごめんなさい、はい、正しくは樹脂です。はい、ですね、はい、どこまで、まあそうだ、重さを測ります。重さを測りますよ。さあ、重さ違ったっけな、純正 18.5 だった気がするんですけど。 18.5、 点で今支えてますね。今点で支えてるよ、うん、まあさっきと同じようにちょっと斜めにしてこれね、増えないでしょ今。 16.7 ぐらいかな。え、2キロも軽い、やばい、すごい、めっちゃ軽くないですか。え、本当にこれちょっと今アップしますよ、また。いやてかめちゃめちゃ軽くないですか。めっちゃ軽いよ、2キロ近く軽い、 1.8 キロ。すごいすごいな、これだいぶある意味これだけでもおそらく燃費良くなるよね。うん、やばいな、燃これの燃費ってやる前にこんな軽くしちゃっていいかしらみんなねこのホイールじゃないからね一応ちょっとこの、うん、走りも良くなるよ。だってそうですよね、軽くなるってことはね、うん、まあ、逆に言うと16インチの鉄チンホイールの方がもっと軽いからね。うんうんうん、うん、だからまあそれと比べれば重くなるっていう風な感じだけど、このグレードだったら純正よりも軽くなると。すごい。はい、で同じインチのホイールだから、うん、買って届いたこういう箱にも入るっていうね。収納に困らないですね。収納に困らないよ、これ。前のやつ入ってるから、これ。みんなどうやって保存してるんだろう。これ、ほら、こんな風に保存できるよ。めっちゃ綺麗にしてくれてる。こんな風に保存できる。でも綺麗新品のまんまみたいな感じで取っとける。そう。で幅が細いじゃん。これ16インチ。そうですね。あ、ごめんなさい。
17、これ 6J だ。あ、はい、同じ17インチだけど 6J のホイールだから、うん、ちょっとこの幅が狭くなってるから、うんうん、ここの高さが余裕出るんだよね、これ。そうですね、タイヤ幅が、ね、こっちの方が細いから。そう、でもすごくない？こっちの方が太いんだよ。そうですね、なのに軽い。すごい、すげえ。まあ、これがね、僕がレーズ推しっていうところ。なるほど、うん、でこういう風に保管しときゃもうこれもう新品ピカピカだよ、これね、うん、さあワクワク。しかもこの場合純正のナットが使える。そのまんまってことですね。そう、あ、ただギリギリか、すごいな。やっぱりこれやめた。やめた。これ純正ナット、うん、あの通常ね、例えばトヨタとかホンダは純正ナットが車外ホイールに付け替えができないよね。おー、なるほど。その理由がここのテーパー角度、このテーパーが、これダイハツの純正ナットだけど斜めになったよね。そうですね、ただバスンと、うん、でホンダのやつは丸いの、うん、丸いからこの車外ホイールのここの部分当たるとこね、うん、ここもまっすぐなテーパーが、はいはいはい、つまりまっすぐなテーパーの部分に丸いテーパーの部分が重なると点でしか止まってない、うん、だからダメ、うん、でこれだったらちゃんとこういう斜めのホイールのね、ナットの受けの部分があって、うん、ホイールのナットがこう締まっていくとピターッとここ、うんうん、接触するもんで大丈夫。なるほど、だからこれが使える。はい、だけどやっぱちょっと窮屈だ。結構パンパンでしたね。うん、で今外したんだけど、まあ傷はついてない。そうですね、大丈夫ですね、うん、まあ、上手にできたけど、なあのほらこれ使えるよって言って傷つける人もいるかもしれない。まあまあまあ、だからその傷をつけるリスクっていうのもちゃんと説明しなきゃいけないし、うん、まあ、やっぱりここは多少傷ついてもこれでいいよって思う人はこれつけてもらって、うん、じゃあ傷つけないためにおすすめのホイールナットは何ですかっていう風な視聴者の方もいると思うんで、うん、はい、僕の大好きなホイールナットをご紹介します。はい、じゃあマックガード。マックガード、このねマックガードって僕大好きなの。はい、超軽量、うん、小型、うん、もう最高じゃない。つまりどういうことかっていうと、まず軽い、うん、こっちとこっちと比べたら軽い、うん、こっちの方がね、うんうん、で軽い上にこの僕のここの好きなのこれ、ここね、ここ押さえた状態でほらこうやって回るでしょ、うんうん、つまりピタッと止まる。緩みが緩みにくい。なるほど、走ってて緩みにくい、うんうん、これだと振動で、まあよっぽどないんだけど、まあ、あのトルク不足だと緩んじゃうけど、うんうん、これは本当に緩みにくいっていうのもある。なるほどね。でさらに小型だから、うん、ほら分かるかな、余裕しゃくしゃくだ。おお、太さがね、余裕しゃくしゃく、ほら、はい、だから傷つけない。いいとこばっかり言ったけど欠点もあります、はい、何でしょう。めっちゃクソ高い。その高いっていうのはどのくらいなんですか。いやもう本当高いもんね、その1箱、まず、はい、このホイールのこれだけで2万円ぐらい、2万ぐらいする。それででも1台分は賄え、これで1台分ね、それプラス、まあ、この一応こういうギザギザの特殊だから、はい、これを持ってない人は外せないから、うん、まあなんていうの、ホイールのロックナット盗難防止になるかっていったら、はい、いや盗難する人これ持ってるからね。まあ種類持ってますよねきっとね。じゃあそういうところでじゃあどうすればいいかっていうと、はい、さらにマックガードのホイールロックっていうのがある。お、別で、うん、これはちょっとねどうなっとるか、まあ、見せちゃうとちょっとあのほら分かる、なんか意味があんまりなくなっちゃう、意味なくなっちゃうもんで、まあ、まあこんな風にね、まあちょっとなんか模様ちょっと模様になっとって、うん、で周りは丸いから、ああ本当にギザギザとはまた違うんだ、回せないじゃん、うん、ね、
で、ここも同じようにハンコみたいにね、ハンコみたいになっとると、はんはん、ここの中がガチャンと合わさるんですね。でこう回してると、ほら入った、本当入ったらこれ回るんだ。なるほどね、その形にちゃんとはまらないと。そうだから、これが全部これ専用になってる思いっきり見せてましたけどね今、そうこうやってで、このホイールロックが1万何千円でするんですよ。それだけなのにそうってことは、つまりこれとこれで3万数千円すると。そうなんだ、ホイール1本買えちゃうんだよこれ。まあでもホイール1本じゃ何の役にも立たないんでね。まあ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 、うん、このホイールが盗まれると困るから、まあ、うん、ならより安心だ、しかも軽いよ、うん、で傷もつきにくいよ、うん、っていうことで、まあ高いけどいいのかもしれない。さっきよりかはつきやすいよ。ほらもうやらっくらく余裕だもんねこれ。そうですね、まあ色はやっぱ私はそっちがいいですね。ね、ほんで黒、これね、あのメッキもあるし黒もある。うん、で僕一つまたね、ロックナットってどこなんだ、まあ見りゃ分かるんだけど、うん、このバルブに近いところをロックナットにしとるの。それはなぜ？揃いとった方が綺麗じゃん。はあ、揃いやすいようにそういうことにしてるってことですか。そう、別に強度が違うとかいう問題じゃないんですよね。そう、そういう問題じゃなくて、あのどこがロックナットだったっけってなった時にバルブの近くっていうのがね。なるほど、うん、でそれがホイール全部バラバラより、うん、全部揃っとる方がかっこいいじゃんみたいな。まあ綺麗ですね。だからここだけ残して最後にこれをつけると。なるほど。いやめちゃ楽、やっぱり全然違いますか。全然違う、純正のナットのその取り付けるのと。どうだろう、このホイールナットをどこにつけるってこだわる人どんだけおるんだろうな。そのロックの部分ですか。そう、まあでも車好きな人って結構こだわり強かったりするじゃないですか、自分ルールがあったり、うん、うちがショップやりだしたらもうここはもうバルブに揃える、全部揃えるっていうのはもう車内のルールにするな。なるほどね、うん、あとはねトルクレンチで締めるとね、完成。完成。いいな、このスポークの線が多いやつ、はい、のマットブラック僕大好きなんだよね。かっこいいですね。かっこいいな。いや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 、できましたできました。これでちょっと人と違ったね雰囲気になるね。はい、うん、まああのデザインは人それぞれ好みがあるんでね、うん、好き嫌いはあると思うんですけど、僕は結構好きで、うん、まあ、これをねノブレスのホイールにしたわけですよ、うん、いやできました。できました。はい、はい、いかがだったでしょうか。とりあえず同じインチのホイール交換について今回説明しました、うん、まあ今後ねエアロを作ったりいろいろこうやっていくわけですけど、またあの、まあ、レビュー動画だったら、ね、はい、走行です ねちょっといろいろ企画してやってみたいと思います、はい、でデモカーが完成したらもしかしたらちょっと18インチにまたインチアップするかもしれないです。はい、気に入る18インチが出てくるといいけどね本当ですね、はい、ということで最後までご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます、はい、ライズはこれからまだまだ動画に出てきますんで、はい、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。